9月2日の試合は大分県民の皆さん、またトニー代にとっても世紀の一戦になると思いますので、ぜひとも多くの方に足を運んでいただいて、私たちの背中を押していただければ幸いですし、なんとか勝利をみんなで分かち合いたいと思いますので、ぜひたくさんの人がドームに足を運んでください。お願いします。